航空用ジェットエンジンをスキー板に搭載するとどんな体験か。去年、私は 10kg 水力のモーターに軽動力式スキー板を作った。平坦なゲレンデでは十分楽しめた。しかし時には少しの補助が必要だった。ダクトは最大水力下で数秒しか維持できず、またパワーバッテリーは冬に著しく性能を低下するためだ。そこで私は多額を投じ 14kg クラスのジェットエンジンを2機購入した。これは航空燃料を使用し、冬でも出力低下はなく、燃料がある限り常に 14kg の最大水力を出せる。エンジンの給水による停止を防ぐため、この2機のエンジン用にエアインテークベースを設計した。 3D プリントで一体成形し、材料は高性能ナイロンとカーボンファイバー混合で200度の高温でも変形しない。全ての準備が整った。今から組み立て開始。設置完了。一緒に効果を試そう。